あれ取れてなかったのかな今。やべやべすげえぞこれ。初めて。いかんね。なんだうまく取れない。水を汲んでくっから。水汁が近くていいね。よいしょ。これ水を持ってきたぜ。よいしょ。あっちこれはどうすればいいんだ。まあいっか。お湯が沸いたら今日はスープカレーです。奮発しちゃいました。温めるだけ、調理不要。よいしょよいしょよいしょ。切るよ。